の伝説がやってくる。初代 UFC 王者、無差別級を制した柔術界の伝説。その名はモイス・グレイシー。世界を魅了したテクニックを本人から直接学ぶ大チャンス。7月19日土曜午後2時よりモイス・グレイシーアカデミー東京にて開催。伝説に触れろ。